天井裏エレベーター煙感知器の様子です。こちらの天井裏エレベーター煙感知器は、この木の板をですね、が接続されているので、点検口のこの枠を外さないと点検することはできません。中はこういった形になっています。